コール楽しかった。楽しすぎて一瞬で終わっちゃった。不思議。シーンが目まぐるしく変わるし、激しいダンスパートが多いから息つく暇もないわよね。補給のため港町に立ち寄った水兵たちの恋と冒険を描いたミュージカル。限りある時間の中で何をして何を終えるのか、そして待ち受ける結末と水兵たちが出した答えとはか。パッケージに書かれてる通り、お話はシンプルなのに、いろんな気持ちとかすれ違いとか、たくさんいろんなことが起こって刺激的だった。水兵の恋と冒険のミュージカル、セーラーズコール。これを私たちがやるんですね。ちょっと緊張します。でもそれと同じくらいワクワクしない？世界各国で何百回も公演されて、何度も映画化もされてるような舞台を港祭りのステージで上演できるんだもん。はい、全国的にも有名なお祭りですし、まさに大舞台です。そんなところからフロンティアに直接依頼が来たんだから、すごい話だよね。ね、先生にキャプテンツインズのメンバーでやろうって言ってもらえた時、すごく嬉しかったな。先生方にもあの時の演技を高く評価してもらえたのは本当に嬉しいことよね。この5人で舞台に立つ機会も増えたし、チームとしてもレベルアップしてるところを見せられるの楽しみだね。ですね。期待に応えられるだけの舞台を作り上げたいです。事前に先生が配役まで指定してくれたもんね。これまでの公演で私たちの個性や持ち味が見えてきたからとおっしゃっていたわね。そうそう。けどマリオンは私も演じてみたかったかな。司ちゃんのマリオン、それ新鮮な感じで面白そう。でも先生の話にあった通り、ポートは司が適任だと思ったわ。困難な海を幾度も乗り越えてきた若き水兵長マリオン。そこまでの人が忘れることができない初恋の女性ポート。その名前の通り、港のように多くの人と交流し、社交的で安心できる存在。でも同時に別れの寂しさが隠れているような、そういう役得意でしょ。まあね。っていうか静葉にそう言われちゃったら他の役をやりたいなんて言えないじゃん。ポートは私に任せて。静葉の相手役しっかり務めてみせるから。私もアルルと一緒にココアとミルクを演じきって舞台をかき回してみせます。補給のため港町に立ち寄った水兵たちに一目惚れしてしまったカフェの店員ココアとミルク。マリオ様、どうか振り向いて私の思いを受け止めて。ノア君は明日にでもこの町を立つのよね。そうなったら次に会えるのはいつか。ああ、1分1秒がこんなに惜しいなんて。アルルとミソラ、すでに息ぴったりだね。ココアがミソラで、ミルクがアルルだっけ？はい、ココアがカフェのオーナーで、ミルクがウェイトレスです。ミルクちゃん可愛いよね。偶然お店に来たマリオンに一目惚れして、追いかけ回しちゃうんだもん。おっとめー。
乙女というか、愛が暴走気味というか、とにかく行動力がある子よね。まあ、そこはココアも同じだったりするけど、ココアはララフィンが演じるノアに一目惚れしちゃうんだよね。元気いっぱいなところを好きになったのかな。無邪気で元気、周囲を明るくするような性格のノアと、思慮深く冷静な性格のマリオン。さっきも言ったように、水兵二人は対照的で面白いわよね。マリオンの方が船に長く乗ってるし年上だけど、ノアからしたら一番の友達って感じだよね。お仕事の時はマリオンの元できちんと部下として働いているけれど、私生活では対等な親友として接してるし。きっとマリオンもそんなノアとの距離感を嬉しく感じていたんじゃないかしら。ノアはノアで、親友のためだからこそあれだけ一生懸命にポートを探す手伝いをしたんだと思うわ。それでもマリオンとポートはなかなか出会うことができない。彼女はきっとこの町にいるはずなのに、一目でいいから見ることができればいいのに。観客側も本当にハラハラさせられちゃうよね。でもそんなすれ違いさえも、陽気なダンスと歌で楽しく見せるのがセーラーズコールの魅力だと思うわ。ポートを探すマリオンをさらに探し回るミルクって、舞台上で見たら絶対面白いよね。ココアとノアだってそう。登場人物たちがみんな舞台を所狭しと駆け回るのが魅力よね。見てると自然に楽しい気分になって元気が湧いてくる。それがセーラーズコール。港祭りのイベントステージでやるにはぴったりの演目だね。にぎやかなお祭りでやるなら明るくて楽しいお話がいいですもんね。よーし、私たちの舞台でイベントをもっともっと盛り上げちゃおう。おー、はい、つかさぎララフィー、これがアルルちゃんので、こっちがミソラちゃんの分ね。ありがとうございます。やったー、出来たてほかほかの台本。台本が配られるといよいよ練習が始まるって感じで、一層気が引き締まるよね。シズハ、みんなで読もうよ。気が早いね、ララフィン。でも確かにすぐ読みたい気分かも。はい、台本自体は初稿の段階から何回も読ませてもらいましたし、セリフも展開も大体頭に入っています。みんな待ちきれないという感じね。それじゃあ頭のシーンから読み合わせしましょうか。賛成。まだかな、まだかな。ずいぶんご機嫌だね、ノア。そりゃそうだよ、マリオン。だってこれから久しぶりの休暇だよ。ワクワクせずにはいられないよ。この休暇が終わったら、私たちは危険な任務へと向かう。確かにリフレッシュが必要だね。あ、見えてきたよ、マリオン。あそこが今回の寄港地か。一体どんな街なのかな。優しい人がたくさんいる、とっても素敵な町さ。そうだ、マリオンが昔住んでいた場所なんだよね。
着いたら案内してもらってもいい？もちろん、私のお気に入りの場所に連れて行ってあげるよ。やった！約束だよ。でも1日しか滞在できないのは残念。さすがにちょっと短いと思わない？そりゃ規則だっていうのは分かってるけど、まあその分思いっきり楽しんじゃうけどね。もし行ってみたい場所があるならどこへでも連れて行くよ。ただ少し野暮用があるから、それだけ先に済ましてもいいかな？もちろん。でも野暮用って何？任務に旅立つ前に大切な人を一目でいいから見ておきたいんだ。この町に寄ることももうないかもしれないからね。大切な人？それってもしかしてマリオンの恋人？そうだったらよかったんだけれどね。残念ながら私の片思い、ずっと昔の初恋の人さ。マリオンの初恋？言ったろ、野暮用だって。全然野暮じゃないよ。もしかしてマリオンのこと待っててくれてたりして？まさか。それどころか昔の住所しか知らないんだ。マリオンってば純真だね。そうだね。あの人の前ではこの階級証もただのワッペンになってしまうよ。とまあそんなわけなんだ。港に着いたらカフェに寄ろう。昔彼女とよく通った場所だから、あの人のことを知ってる人がいるかもしれない。オッケー。そうと決まれば急がなきゃ。ほら、マリオンはいつも言うでしょ。あ、そうだね。出航はきっかり24時間後。1秒だって無駄にはできない。やれやれ、今日も暇ね。ルンルンルン、ルンルルルン。は、ここも拭いておこうっと。ちょっとミルク、嫌味なぐらいご機嫌じゃない。カンコドリはそんな楽しそうに歌わないわよ。ココアさんこそ浮かない顔してどうしたの？今日は大きな船が寄港するから、今に水兵さんがいっぱい来るのよ。だから？もう分かってないんだから。素敵な水兵さんとの素敵な出会いがあるかもしれないじゃない。はぁ、これだからおぼこちゃんはやめておきなさい。水兵なんて明日も知れない命なのよ。そんな相手と恋に落ちるなんて。わぁ、落ち着いた雰囲気のいいカフェだね。あら、やだ、可愛らしいお方。ココアさん、今さっき言ってたことと違う。黙らっしゃい。恋は突然始まるものなの。いらっしゃいませ。お二人様ですか？ああ、カウンターでいいかな。やだ、夢にまで見たイメージ通りの水平さん。にゅん。君いいかな、注文の前に少し聞きたいことがあるんだけれど。はい、なんなりと。ここのカフェ、前と名前が変わっている気がするんだけど、もしかしてオーナーが違う人に？名前？名前ですか？私、恋に恋するお年頃な乙女ことミルクと申します。あの、それであなたのお名前は？私かい？マリオンだけど。で、私がノア。マリオン様、なんて素敵なお名前。あれ、マリオンしか目に入ってないのかな。お客様、はじめまして、この店のオーナーのココアと申します。当店のスペシャルブレンドコーヒーをどうぞ。あちらのお客様からです。
え？お客さん誰もいないみたいだけど。私たらいつの間にこんな恋愛下手に。うん、新しい恋をするときは誰だって乙女に戻っちゃうのよ。ココアさん、心の声全部お口から出ちゃってるよ。マリオンの生まれ故郷って情熱的な人が多いんだね。ココアさんにミルクさんでしたか。申し訳ありませんが、私たちはこの町に一日しかいられません。それに大切な人に大事な用がありまして、お気持ちは嬉しいのですが。ミルクお手製、この町一番のチーズケーキです。おかわりもあるのでいっぱい召し上がってね。お代はノー君の愛で結構でございますので。マリオン、こういう時はどう対応するのが礼儀なのかな。恋の炎は海水なんかじゃ消えないからね。やけどしてしまう前においともしよう。待ってよマリオン。待ってー。二人とも迫真の演技だったね。あんな勢いで追ってこられたら逃げるしかないってなるよ。ちょっとやりすぎかなと思ったんですけど、それが良かったのかもしれません。あれくらい思い切っちゃった方がきっと観客の人たちも笑ってくれるよ。ココアとミルクの印象を決定づけるシーンでもあるものね。確かにアルルの言う通り、振り切った方がいいのかも。そうそう、最初の印象って大事だから。私もポートの登場場面は。みんなお待たせー。わ、水平さんだ。二人ともよく似合ってるじゃん。ただ可愛いだけじゃなくて、マリオンの大人っぽさとノアの元気なところが現れてる。帽子もいいアクセントになってると思います。ありがとう。私も気に入ってるの、この帽子。衣装にぴったり、サイズもぴったり、セーラー服もすっごく動きやすいし。ねえシス、このままダンスパートも練習しちゃおうよ。そうね、この衣装でどんな風に動けるかも知りたいし、一度やってみましょうか。おっと、海からやってきた私たちにおかよいの大歓迎だ。おっとと、マリオン、フラフラしちゃう。でもこの感覚が私たち水兵にとっては何よりのご褒美。ああ、ようやく踏みしめた大地。一体何ヶ月ぶりだろう。いつもは甲板、ここでは地面。水兵ダンス踊っちゃう。でもでもでも、酔ってる暇なんてないないない。私たちにはやるべきことがあるんだよ。そうだ、我々に残された時間は時計の針24回転分だけ。行こう急ごう、マリオンのあの日懐かし初恋探し。いきなり激しい踊りだったけど、やっと陸地に着いたって気分になれてテンション上がっちゃったよ。ララフィンのダンス、ノアらしく元気いっぱいに全身を使っていて、すごく躍動感があったわね。私ももっとマリオンらしい所作を意識して、期待や高揚感を踊りに乗せないと。そうですか、ちょっとフラフラしつつ、でも久しぶりのリクが嬉しいって気持ち、こっちにも伝わってきましたよ。個人的にはメリハリをもう少し強くつけたいの。次までの課題ね。
ララフィンもしずはちゃんもいいないいな。私も早く衣装着て踊りたいよ。その前にみっちりセリフを覚えて役に入り込むのが先でしょ。地に足をつけていかないと。おっとっと、おかよいした水平さんみたいな感じじゃダメだもんね。それじゃあもう一度通して台本を読みましょうか。空は晴天、海は穏やか。まさに出港日和といったところかしら。あの日も今日とよく似た空と海だったわね。町を出て行ったあの人、今はどこの海の上にいるのか、その身を案じたって仕方がない。だって、私たちが会うことは、きっともうないのだから。さざ波のように穏やかで、でも心躍る日々も、密かに焦がれた瞬間も、もう過ぎ去った。あの頃に戻れるわけないって、わかってる。だから、元の名前だって捨てたわ。過去と別れるために。すべてを忘れるために。なのに、こんな日には、必ずあの人のことを思い浮かべてしまう。思い出しても、苦しくなるだけなのに。つかさちゃん、すごい！静かな演技なのに、ボートの切ない気持ちがすっごくすっごく伝わってきた！言い回しや表情、さりげない仕草にマリオンに対する苦しいまでの思いがにじんでいたわね。ありがとう。ポートは一人のシーンが多いから、人物像の見せ方を工夫しないとって思って。明るくておおらか、でもふと見せる表情は物憂げで、彼女の過去に何があったのかもっと知りたいって思わされました。ラロフィンたちも負けてられないな。ねえシサ、このまま次のシーンもやろう。ココアとミルク、マリオンにノアも集まるところ。はい。通し稽古、だいぶうまく回るようになってきたわね。ダンスにもそれぞれの心情が乗っていたもの。ココアって情熱のままに踊るので、いつも以上にお腹が空いちゃいました。だから今日はカツ丼のカツが4枚もあるんだ。4枚？ミソラ、いつも以上にお腹空いたって言ってたよね。まあそうね。それなら4枚は少ないよ。何か悩み事？いや、本当は2枚でもすごい量だからね。悩み事っていうか、私と司先輩何が違うのかなって考えてて。ミソラと司ちゃんの違い？まずは髪の毛？身長とか制服の着こなし方も全然違うよね。いえ、見た目のことではなく、役の入り込み方の話です。今回は司先輩が一番早く役を掴んでましたよね。え？私が？さすがミソラちゃん、よく見ているわね。実は私もそう思ってたの。セーラーズコールではポート役が一番難しい役と言われているの。それってあんまり目立たない役だから、ポートだけがドタバタしないんだよね。そうね、登場する回数もセリフも少ないし、ダンスも踊らない。でもラストシーンでマリオンと再会するときには、観客はみんなポートのことが好きになっている。
ううん、好きにさせなきゃいけないの。そんな難しい役どころだけれど、司の演技にはそうさせるだけの魅力があったわ。みんなにそんなに褒めてもらえるとは、ちょっと恥ずかしいけど嬉しいね。ねえねえ、司ちゃんは今回どんな風に役作りしたの？いつもと特別違ったことはしてないんだけど、もしかするとこれまでいろんな俳優さんが演じるセーラーズコールを見てきたのが良かったのかも。小さい頃本場の舞台を生で見たんだけど、それが印象深くてね。それがきっかけでハマって、映画に舞台に、とにかく見られるやつは全部見たんだよね。司先輩、本場の舞台でセーラーズコールを見たことがあるんですか？羨ましい。うん、家族で海外旅行に行った時、向こうの劇場で。昔からある作品だし、さすがにオリジナルキャストじゃなかったけど。初めての海外で嬉しかったからっていうのもあるのかな。小学生、それも低学年の頃だったけど、はっきり覚えてるな。セリフが英語だから、時代背景もストーリーも全然わからなかったんだけどね。でも登場人物の仕草と口調、それからやっぱり表情かな。それでなんとなく伝わってきて、ハラハラしながら見てたな。やっぱり舞台は言葉の壁を越えるんですね。そうだね。あとセリフがわからないから、役者の仕草とかそういう細かい演技の一つ一つに注目できたっていうのもあるかも。ポートが普段どんな風に街の人と触れ合って生活しているか、言葉以外で感じ取ることができたから。ボディーランゲージという方法があるくらいだものね。思いを伝える手段は決して言葉だけじゃないわ。ヒーローたちも拳を交えて戦うことで気持ちを伝えたり、お互いを理解したりするもんね。100の言葉より拳一つの方が分かり合える。言葉の力なさすぎ。一つ言えることは、司の仕草や口調の演技は本場譲りだったということね。まさかあの時の経験が今になって生きるなんて夢にも思わなかったな。まあ演技への理解度が深まったのは繰り返し見たからこそだと思うけど。人生、何がどうつながるか分かりませんね。私も本場のセーラーズコールを見てみたいです。今だったら英語もちょっぴり理解できそうだしね。さすがにネイティブの英語を聞き取れるかはわからないけど、セリフは頭に入ってるから楽しめそうよね。というか純粋に生で見てみたい。どうしたの、ララフィン。ララフィンも本場の舞台を見て、ノアの演技をもっとうまくできればなって思ったんだけど。本場か。見ればいい刺激になるだろうけれど、今から海外は無理だもんね。そうだよね。だからどうしようかなって。では次の休みに野外ステージを見に行くっていうのはどうですか？野外ステージってセーラーズコールの公演をやる舞台？そうです。港町の雰囲気も味わえると思いまして。
行きたい行きたい、みんなで見学しようよ。いいわね。みんな週末の予定はどうかしら。バッチリ空いてるよ。むしろ予定入ってても空けちゃうよ。たまには息抜きも大事だしね。ステージを下見しつつ観光もしようか。決まりね。寮に集合してみんなで向かいましょう。はーい、楽しみだな。ステージ以外にどこ行こうかな。ララフィンったら、まるで帰校前のノアみたい。でも私も胸が躍るわ。水兵たちもこんな気持ちを感じていたのかしら。みんな、出かける準備はいい？忘れ物はないかしら。ハンカチ、ティッシュ、OK！ お財布とスマホもバッチリ！今すぐにでも出発できるよ。私たちも OK だよね。はい、準備は万端です。それじゃあ行きましょう。みんなでこうやってどこか行くのっていつ以来かな。全員揃ってってなると久しぶりかもしれないね。さあ行こう、急ごう、まだ見ぬ街へ。おお。あの二人、まだ寮出たばかりなのにすごいテンション。今からあの調子で向こうに着くまで持つんでしょうか。それだけ今日楽しみにしていたということね。私たちも二人に置いていかれないようについていきましょう。予定より早く着いちゃったね。どうしよう、一本先の電車に乗る？ララフィン、お弁当買いたいな。電車で遠出といえばやっぱり駅弁でしょ。あら、風情があっていいわね。お昼は向こうで食べるつもりだったけど、ここで買って電車の中でっていうのも悪くないかもね。ねえねえみんな、駅弁もいいけど私お菓子焼いてきたんだ。え、ほら、せっかくの遠出だから移動中にみんなで食べようと思って、おいしいマドレーヌだよ。あ、アルルがお菓子？気持ちは嬉しいけれど、それは大丈夫です。アレンジせずちゃんとレシピ通りに作ってましたから。私がこの目で確認して味見もしましたし。そうなの？なら安心ね。最初はシラスとか昆布とか海のものを入れるつもりだったんだけど、ミソラに止められちゃった。いくら海の近くに行くからって、それはね、シンプルなのが一番よ。クッキーなら海産物を混ぜたものもあるみたいだけど、やっぱりシンプルなのがいいかな。実際に食べたら美味しいと思うんだけどな。今回はこれがぴったりだよね。そうかな。じゃあ今からほっぺたを落とす準備をしておいてね。自信作ってことね。じゃあみんな、お菓子も楽しみにしつつ駅弁買って電車に乗ろっか。はーい、門限はきっかり8時間後。1秒だって無駄にはできないだもんね。はい、到着しました。ここがセーラーズコールの舞台になる野外ステージです。すっごーい、ラロフィンたち、こんな大きな舞台でお芝居できるんだ。それに人もたくさん。今日って何かイベントとかやってるわけじゃないんだよね。うん、来る前に調べたけど特に告知も出てなかったし、
週末だから人が多いってだけだと思うよ。それなのにこの人の出入り、話には聞いていたけれど、本当にすごく人気のある場所なのね。港祭り当日はもっとすごいことになるらしいよ。町を挙げての一大イベントだから、入場者が何万人って規模になるんだって。ってことはララフィンたちの舞台も何万人ものお客さんに見てもらえるってこと？さすがにそこまでの人数はステージのある会場に入らないかな。でも野外で上演する分、きっといつもよりたくさんの人に見てもらえますよね。観客席がいっぱいになって、みんなが私たちに注目してくれて、考えてたらうずうずしてきちゃった。今ここで練習できないかな。さすがにステージに上がることはできないと思うけれど、実際に上がらなくても大丈夫。舞台の雰囲気は十分つかめるよ。うんうん、やろうよみんな、またとないチャンスだよ。あ、待って、待ってください、マリオン様、どうか私とデートしてくださーい。まさか私が追いかけ回される側になるなんて。マリオン様！あ、マリオンとはぐれちゃった。元の道に戻った方がいいかな。あ、いやいや、それだとココアさんに見つかっちゃう。あの人意外と足が速くて、次に見つかったら逃げ切れる自信はないし。ちょっとよそ見してて。こちらこそぼーっとしててごめんなさい。でもそんなに慌ててどうしたのかしら。なんて言ったらいいのかな、ちょっと人に追いかけられてて。あら、何か悪いことでもしたの？違う違う、不可抗力っていうか、初めて会った人に一目惚れされちゃったみたいで。やっぱり悪いことしてるじゃない。一目惚れされた子から逃げるなんて罪な人。いや、だからノアさん、どちらにいらっしゃるの？うわ、やっぱりまだ追いかけてきてる。可愛い水平さん、私が共犯者になってあげる。え、共犯者？いいからそこの茂みに隠れていて。わかった。ノアさん、こちらにいるの？あなた、この辺りで元気が良くて可愛らしい水平さんを見かけなかったかしら。ええ、見たわよ。とてもやんちゃそうで、でもその瞳は純真そのもの。そんな水平さんでしょ？うん、とても素敵な瞳の。で、どっちへ行ったの？北の方へ向かって行ったわ。それにしてもあの方、私の初恋の人にとっても似ていた。ああ、この胸の内に住み続ける大切な人。もう一度だけでいい、その美しい瞳で私を見てほしい。でもあの人はずっと昔にここを去った。船に乗るためこの町を。二度と会えないのなら、いっそよく似た他人でもいい。さっきの水平さんと一日だけでも共にいられたら。なんてことなの、あなたまでノアさんの虜に。このままじゃまずい。
待って、冷静になって。やめておきなさい。水兵なんて明日も知れない命なのよ。というか、ノアさんはあっちに行ったので、ありがとう。そしてさようなら。もう出てきても大丈夫よ。ありがとう。おかげで助かったよ。でもさっき言ってた初恋の人ってもしかして水兵なの？船に乗るために町を出たって言ってたけど。演技にしては熱がこもりすぎていたかもしれないわね。見ての通り、私も水兵なんだ。だから名前とか特徴を教えてくれたら探しておくよ。過去のことだからいいのよ。もういいの。でも今のあなた、とっても悲しそうだよ。初恋の人のことを喋ってた時も泣いてるみたいだった。ここは港町、人がやってきては去っていく場所だから。でもそれじゃあ私の気が収まらないんだ。それならもしももう一度、今度は舞台と客席で出会えたら、その時はうんと甘いカクテルをご馳走してもらうわ。舞台？客席？どういう意味だろう。笑ってるのに寂しい目をした人、不思議な女の人だったな。あれあれ、なんかいっぱい人が集まってきてるよ。イベントのスタッフさんとか、近くにいた観光客の人たちかな。軽く合わせただけのつもりだったのに、こんなたくさんの人に見てもらえたなんて。これはしっかり挨拶しなきゃいけないわね。皆様、ご観覧いただきありがとうございます。フロンティア芸術学校です。港祭り当日はこちらのステージでセーラーズコールという舞台をやらせていただきます。本番ではさらに素晴らしい舞台をお見せいたしますので、ぜひお越しください。楽しかったな今日。予想外の出来事もあったけど、舞台の雰囲気をつかめてよかったわね。それから街も探検できて面白かったよ。美味しいものもいっぱい発見できたし。はい、特にあの海鮮中華まんは絶品でした。さすがは港町、魚介の美味しさは随一ですね。みんな思い思い有意義な時間を過ごせたし、小旅行は大成功ってとこかな。うん。でも楽しい時間ってなんで早く過ぎちゃうんだろう。ナラフィン、ずーっと思ってたんだ。一日が24時間って少ないなって。例えば倍の48時間あったら、余った時間で特撮ものいっぱい見たり遊んだりできるのにね。時間は有限。もし48時間が普通だったとしても、きっと物足りなく感じてしまうわ。それに限られた時間だからこそ、その時を大切にしようと思えるんじゃないかしら。そっか、決めた。セーラーズコールにも1秒も無駄にできないってセリフがあったけど、明日はマリオンたちみたいに特別な24時間を意識して一日過ごしてみる。いいですね。新しい発見があるかもしれません。何か気づいたら教えてね。うん、どんな一日になるかドキドキだな。明日の話もいいけれど、今日はまだ終わってないわよ。そうだった。日が暮れる前に帰ろう。練習する時間がなくなっちゃう。
最後は宿題した後に歯を磨いたらベッドへと。うん、できた。今日一日を1秒でも無駄にしないためのスケジュール、この通りに過ごせばきっと最高の日曜日になるはず。じゃあ早速朝のジョギング。そっか、もう8時25分。もうすぐ朝のアニメが始まる時間だ。でも今日は録画で我慢我慢。今一番大事なのは舞台のために努力すること。1秒だって無駄にしない。まずは朝のジョギングからスタート。あ、おはようございます、ララフィン先輩。今日はよろしくお願いします。急だったのにジョギング混ぜてくれてありがとう。こっちこそよろしく。もうすぐ準備終わるからちょっと待っててね。わかりました。じゃあ私、寮の入り口に向かってます。そこでアルルとも合流しましょう。うん、タオルタオル、しずは、おはよう。しずは先輩、おはようございます。おはよう二人とも、早いわね。あのね、ダラフィンは今日はこれを実行しようと思うの。これは今日一日のスケジュール表。もしかして出航はきっかり24時間後。1秒だって無駄にはできないということかしら。シズハ大正解。それなら私もマリオンとして負けていられないわね。ララフィンに負けないくらい充実した一日を送っちゃうわよ。じゃあ勝負だね。行ってきます。ええ、行ってらっしゃい。あれだけ走った後なのに体が軽い気がする。やっぱり朝のジョギングって気持ちいいね。空気も爽やかで走りやすいですよね。それわかる、風を切ってるって感じ。こういうのも悪くないでしょ。次はもっと長い距離を走れるようになるのが目標かな。そういえばアルル、ララフィンたちのペースにぴったりついてきてたよね。最後まで息も上がってなかったし。そうなんですよ、最近アルル体力がどんどんついてきてて、こうして一緒のペースで練習できるようになって嬉しいです。ミソラがいっぱいアドバイスくれたからだよ。だとしてもアルルが頑張ったからでしょ。この短い期間ですごいことだよ。そう言われると照れちゃうな。そっか、アルルそんなに頑張ってたんだ。ララフィンも負けてられない。この後は学校に戻ってレッスンルームでボイストレーニング。あれ、二人とも見て見て、坂の上から何か転がってくるよ。あれってリンゴ、それからみかん。なんで？あ、おばあさんが落としちゃったんだ。大変大変、拾ってあげなきゃ。任せて、これとそれとそっちの大きいオレンジも。ミソラやる、ナイスキャッチ。このままおばあさんの荷物運んであげようよ。そうだね、他の荷物も重そうだし。じゃあララフィンも手伝う。ヒーローはこういう場面放っておけないもん。いえ、ララフィン先輩は先に行ってください。え、今日はスケジュール通りに24時間を過ごすんですよね。時間に遅れたらせっかくの計画が崩れちゃいますから。そうだよ、ここは私たちに任せて。でもララフィンは、困ってる人は放っておけないし、でもララフィンには守るべきスケジュールが。時には目的を果たすため仲間に後を託すのもヒーローです。さあ行ってください。レッツゴーだよ。
わかった、ここは二人に任せる。任されました。ララフィン先輩、いい一日になるといいですね。ミソラ、アルル、ありがとう。また寮でね。せっかく二人が背中を押してくれたんだもん。レッスンの時間も、どんな時間も無駄にしない。はぁ、疲れた。やっと夜になったよ。1秒も無駄にしないってこんなに大変なことだったんだ。お仕事してた時でも意識したことなかったかも。お疲れ様、ララフィー。ホットミルクでもどうかしら。ありがとう、シズハ。はぁ、あったかくて甘くって癒される。一日よく頑張ったわね、偉いわ。なんとか乗り切ったって感じだよ。シズハの方はどうだった？そうね、ララフィンがジョギングに行った後計画を立ててはみたけれど、きっちりそのスケジュール通りにとはいかなかったかしら。やっぱり少し遅れたりもするし、予定をずらして調整しないといけない場面も多かったし、ずっと張り詰めた気持ちでいたから体より心が疲れちゃったかもしれないわ。その気持ち、すっごくわかる。やらなきゃいけないことに集中できるけれど、余裕がなくなるっていうのかな。一日だけならいいけど、このペースを毎日は無理。そうね、でもそれが分かっただけでも収穫だったかもしれないわ。おかげで休憩や息抜きも大事だって実感できたから。何見るの、シズホ。今朝ララフィンが我慢したものよ。朝のアニメって、シズハ、ララフィンが我慢してたこと気づいてたの？当然よ、だっていつもは一緒に見てるじゃない。確かにそうだけど。体力作りや演技のレッスンももちろん大切よね。でも何かを表現する私たちは娯楽から学ぶこともたくさんあると思うの。ララフィンもそう思わない？シズハ、じゃあ見ようかな。実は先週とってもいいところで終わったから、続きが気になってたの。どんな展開になるのか楽しみね。ほら、CM 開けたわよ。あ、そうそう、ライバルキャラがすっごく大きな力を手に入れたんだよね。このままだとヒロインたち負けちゃいそうだけど。楽しかったわね、ララフィン。あらあら、よっぽど疲れていたのね。起こすのはかわいそうだけど。あれ？シズハンに、ララフィンは寝ちゃってる。今日一日、頑張っていたみたいだったから。一秒も無駄にしない、か。私も負けてられないな。私も同じことを思ってたわ。シズハ？スカソ？はいはい、ここにいるわよ。だから起きて、ララフィン。このままだと風邪をひいちゃうわ。寝るならちゃんとベッドでね。私が部屋まで連れてくよ。ほら、ララフィン、こっち。睡眠も本気で取りましょうね。24時間お疲れ様、ララフィン。
するの、マリオン。このまま逃げてたら24時間なんてあっという間に経っちゃうよ。そうだね、私たちの24時間もあの子たちの24時間もこれ以上いたずらに時間を費やすわけにはいかない。きちんと話をしよう。そうですか、初恋の人がこの町に。ミルク、好意を寄せてくださっているあなたに酷なことを言ってしまい申し訳ないと思っています。ですが私にとってはかけがえのない大切な人なんです。もう長い間会うことすらできていなかったけれど、それでも素敵。素敵だってまるで恋愛小説のようだから。私ずっとそんな恋に憧れていたの。なのに私、その恋路のお邪魔虫に。なんて悲劇なの。今からでもお詫びをさせてください。一緒に探します。いえ、そのようなことをお願いしたかったつもりでは。いいえ、もう決めました。どうかマリオン様のお役に立たせてください。そうね、一人の人を思い続けるそんな輝くような恋、そうそうありません。私も協力いたします。二人なら今のこの町のことにも詳しいだろうし、協力してもらおうよね、マリオン。うん、そうだね、お二人のご好意に感謝します。どうか力を貸してください。もちろんです。それでマリオン様、初恋の方のお名前は。彼女の名前はポートと言います。ポート、その方ずっとこの町に住んでいるんですよね。確証はありませんが、おそらく。うちのカフェにはこの町に住んでいる人もよく来ますし、噂話もたくさん耳にしますから、一度くらい名前を聞いていても不思議ではないのですが。何か思い当たる節はありませんか。すみません、その名前は聞いたことがなくて。待ってください、名前を変えているって可能性はありませんか。否定はできませんが、違う名前を名乗っているとなると探し出すのは難しそうですね。他に。そう、特徴は。その人にしかないような特徴はありませんか。特徴、何分初恋の人、彼女を見たのは随分と昔のことです。服の趣味ももしかしたら容姿まで変わっているかもしれません。でも彼女は港のような、この街を象徴するような、常に開かれているからこそ別れの悲しさを知っている人でした。別れの悲しさ。そう、入港した船はいずれ出港していき、二度と帰ってこないこともある。そんな諦めと、でも忘れられない思いを胸の中でくすぶらせながら、それを悟らせまいと笑ってくれる美しく優しい人でした。きっと素敵な人なんでしょうね。でもそんな方に心当たりがあるかというと。待って、胸の中の思いを悟らせまいと笑ってくれる人、もしかしたら私その人に会ってるかも。本当かい、ノア。優しくてちょっといたずらっぽくて不思議な人だった。だってあの人笑ってるのに寂しそうだったから。どのあたりで出会ったか覚えてるかい。あれは街を走り回ってる時だったからな。あ、でもあの時もし機会があれば舞台と客席でって言ってた。この街で舞台と客席といえば踊り子のステージですかね。
特にあそこにあるオープンシアターが有名ですよ。確かに大盛況みたいだ。大勢の観客が踊り子たちを食い入るように見つめている。問題は彼女がいるかどうかだけど。あ、いたよ。一番右で踊ってるあの人だよ。はあ、間違いない、彼女だ。ポートだ。やった、ついに見つけたんだね、マリオンの初恋の人。ミルク。見つけられてよかった。これでもう心残りはない。行こう。マリオン、どうして、どうして見るだけなんですか。そうです、今なら会って思いを伝えることだってできるのに。水兵は明日とも知れない命だから、こうして一目見られるだけで十分なんです。そんな。さあ行こうの、残りの時間も有意義に使わないと。マリオンは本当にそれでいいの？生死も不確かな航海に出発する勇気はあるのに、好きな人に思いを伝える勇気はないの？それは勇気の問題じゃないよ。私たち水兵は陸には長くいられない。思いを伝えたって私は彼女のそばにいられないんだ。分かってるよ。明日にはここを立ち去る身、明日も知れぬ命だから、だからこそ陸に思いを残すんじゃないか。もう一度必ず陸地に戻ってくると誓うために、大切な人のもとへ帰るために。ノア。それにマリオンだって分かってるんでしょ。フォードさんは諦めて、悲しみを隠して、無理にでも笑おうとしてるってこと。だったら君が彼女の悲しみを希望に変えてあげなきゃ。別れの悲しさじゃなくて、帰りを待つ喜びを教えてあげなよ。でも彼女が私のことを覚えているかどうかもわからないのに。覚えてる、覚えてるんだよ。ポートさんの中には君がいる、マリオンの中にポートさんがいるように。どうして君がそんなこと。いいから行くよ。ノア、頼むから引っ張らないでくれ。こうでもしないとあそこに突っ立ったままでしょ。はい、みんなちょっとどいてね。ノア。はい、到着。あら、ポート、その呼び方。そう、マリオンなのね。立派になって見違えたわ。覚えていてくれたのかい。もう随分と昔にこの町を離れてしまったのだけど。もちろんよマリオン、あなたはいつかこの港から出ていくと思っていたから。私をここから連れ出してくれるっていう思いは置き去りにされちゃったけどね。まさかそんな風に思っていてくれてたなんて。何度もあなたへの思いを捨てようと思ったわ。でもできなかった。髪を切って服を着替えて名前を捨てても、あなたが私の心から消えることはなかった。会いたかったマリオン。あなたが町を去ったあの日からずっとずっと。もう一度私の名前を呼んでちょうだい。思い出と一緒に捨てたはずの名前を。ポート、あの日私は君に何も伝えられないまま海に出た。明日とも知れない命の水兵が約束を口にするなんて許されないと思って。でももう二度とあんなことはしない。今度こそ陸に思いを残すために誓うよ、ポート。約束しよう。
私はまたこの町に帰ってくる。いつかきっと、あなたに会うためだけに。マリオ、ええ、待っているわ。24時間、どんな時も。一日青春の思いで、あなたを待っています。よかったね、マリオン。思いを伝えられて。ああ、これで迷うことなく、航海へ出られるよ。大切な人のもとへ、再び戻るため。私は海の上を進む。何があっても、決して諦めずに。うん、じゃあ行くよ。おもかじいっぱい、ヨーソロー。いやー、改めてセーラーズコール大成功でしたね。拍手も割れんばかりだったし、あのステージで今日の公演をできて本当に良かったよ。お客さんもだけど、演じてる私たちも楽しかったよね。あんなに広いステージで本気で走って踊って演技して、今でも夢みたいだよ。公演の後は港祭りも堪能できて充実した一日だったわね。うんうん、ノアのセリフじゃないけど、一日があっという間だったな。どうかしら、ララフィンが言っていたみたいに、一日が48時間あったら今日ももっと演技を楽しめたと思う？そりゃもちろんだよ。でもララフィン、24時間でもいいかなって。あら、そうなの？うん、だって出航はきっかり24時間後、1秒だって無駄にできないからね。これって時間の長さは関係なくて、与えられた時間の中でどれだけ自分の好きなことに命を燃やせるかってことでしょ。そうね、明日にはここを立ち去る身、明日も知れぬ命だからこそ、陸に思いがあるなら、それを形にしなきゃ。水兵にとっての海は、私たちで言う舞台。二つとして同じ景色のない、今の私たちにしか挑めない場所よね。マリオンの場合、陸への思いはポートへの恋心だけれど、私たちの場合は、五人それぞれの絆かな。つかさちゃん、いいこと言う。絆は大切な思い、そして私たちが行く道を指し示す羅針盤でもありますね。なら、羅針盤が指し示す輝かしい未来に向かうために、今夜はしっかりと陸に停泊して英気を養わないといけないわね。いいねいいね、今日はゆっくり休んで明日からまた目指そうね。私たち5人のフロンティアに向かって、おむかじいっぱい。